YouTube、はい、団員のみんな、こんにちは。コロナのせいで、練習ができてないと思いますが、いかがお過ごしでしょうか。ゲームばっかりやってるんじゃないでしょうね。では、今日はお家でもできる、お庭でも少しできる、トレーニングの方法について、動画をアップしたいと思います。まず、一つ使うアイテムが縄跳びです。もう一つが、ラケット、バドミントンのラケットです。もう一つが、タオル。はい、この3つの道具、3つの道具を使って、体幹、体のバランスのトレーニングと、ボールを投げる、キャッチボールの動作、をやってみたいなと思います。それではどうぞ。まず縄跳びを使ってやりたいと思います。じゃあ、アシスタント、はい、前回り20回。はい、どうぞ。はい、次は横向いてください。横向いて前回り10回、20回、どうぞ。はい、OK。 前回り10回、はじめ。監督チャレンジ、監督チャレンジ。次、右を向いて10回、はじめ。はい、後ろ跳びを、20回。気をつけていただくポイントは、頭が前に出ない、胸が開いた状態、背筋をピシャッと、背中を丸めない、でつま先で跳ぶ、かかとは上げる、で肘も脇になるべく近づけて、脇を開けないで手首だけで回して飛んでください。よーい、スタート。下手くそ。下手くそ。もう一回20回。膝が曲がらないように。胸がちっちゃくならないように。後ろ回り10回、はじめ。右を向いて10回、はじめ。
一度。もう一回、はじめ。ずんずん。もう一回、はじめ。飛べてる。え？飛べてる。飛べてる。けどめっちゃ。じゃあバドミントンのラケットを使ったスローイングの練習どうぞ。前から5。はい、それでは後ろ向いてください。後ろ向きでやってみましょう。はい、ありがとう。はい、はい、バドミントンラケットを使って上投げいきます。後ろ向き。横向き、横向き、横向き。じゃあラケットを使って、近い距離を投げる時の、肘、肩、手首の使い方をラケットでやってます。近い距離の場合にはレイクバックをちっちゃく回して肘を高くして投げます。いいですか。でその時にこのラケットの、面が背中に落ちます。背中に落ちて近い距離、背中に深い入って肘が高いところに来て、OK、 はい、はい、じゃあ今度は、近い距離じゃなくて中間の距離、累間よりちょっと大きなところに投げるようにします。前回近い距離はこちらから出してたんだけど、次は一回落とします。下に落としてあげる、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 落として、落として、いいか。手を落とし、肘上、落として、
とした下げる。じゃあ後ろ読みますよ。落として上げて、落として上げて、以上。見えてる？顔は見えてない。ここは？あ、見えた見えた。はい、お家にラケット、ラケットがない方はタオルを使って、練習しましょう。片一方の方を団子を作ります。はい、こうしてボール、これをボールと見立てて、こちらの方を握って投げる練習をしてみましょう。どうぞ。はい、前に5球。地面にタオルがつくぐらい大きなスイングをしましょう。はい、後ろ。下についてないですね。はい、OK。後ろ向き。はい。はい、じゃあラケットがないところはタオル。タオルで今のスローイングやってみます。まず近い距離も一緒。タオルが横に来る。後ろにタオルが入って投げる。タオルが後ろに入って投げる。タオルが後ろに入って投げる。タオルが後ろに入って投げる。後ろに入って投げる。後ろに入って。タオルが後ろに入らない、こうなったらダメですよ。ダメ。OK。以上。はい、じゃあ次は、塁間よりちょこっと遠く投げるときに、手を落として、落として、上げて、落として、上げて、投げる。その時にも手が、タオルは後ろの方に落としてあげて投げる。落として、はい、落としてあげて投げる。落としてあげて投げる。落としてあげて投げる。以上。では投げる動作の下半身の移動の仕方、どうぞ。
つま先で入ってください。左足はつま先から、右足に重心乗せてください。はい、どうぞ。はい、右足が折れてください。あ、はい、重心乗せます。膝が落ちます。おけつが落ちます。落ちてつま先かかと、つま先から入ってひねって持ち上げます。右足重心落ちる、体重移動、1 2 3 4 5。はい、もう一回。オッケー。